最後は極端に違う。極端に違うわ。迫ってくるのがいいね。でかいわ、でかい。でかいわ。そういえば。今ね、2人がもう帰りたいって今送ってたんよ。夢がね、浩司君が俺に帰らせて戻ってきて。あ、違うよね、恥ずかしかったけど。